世界中の電線を流れるエネルギーから今日も暮らしやものづくりは始まる。だからこそ日立は考える。地球に優しい社会へ。始まりを変えればゴールは近づく。サイレントイノベーション。そんなサイレントイノベーションを支えている日立で働く人を紹介します。東日本大震災が学生の時に起こって、これから日本のエネルギー環境が変わっていく中でエネルギーの課題を解決するような仕事に就きたいっていう思いから、日立はもうその時から再生可能エネルギーの導入を進めていたりとか、いろいろこうエネルギーの課題に取り組むビジネスをしていたので、日立っていう会社に入ればそういったことが実現できるかなと。国の機関とか電力会社様向けに電力市場に関わるシステムと、あとは、高圧直流送電システムというシステムを、販売する営業をしています。市場システムの方もその直流送電技術の方もどちらも今の日本ではすごく課題が多いものであって、日本の狭い国土の中で、そして環境が、四季折々でいろいろ違う中 でどれだけ再生可能エネルギーを入れるかっていう課題に直結するものであったりで、複雑な課題にチャレンジしなければならないので、そこに私はすごいやりがいも感じていますし、パッションを持っていると思っています。やっぱりカーボンニュートラルにはその再生可能エネルギーの導入と電力の安定供給っていう、その2つを両立させる必要があります。でそのためには今私が携わっている市場システム、需給管理をして最適にこう電力が送れるように調整する技術っていうのも必要ですし、一方のその直流送電システム、需要地に送っていくシステムっていうものも必要ですし、どちらも本当になくてはならない技術だなと思っています。営業が一人で戦う、ノルマを持って頑張るとかっていうのではなくて、たくさんも一緒に戦うし、社内のメンバーも一緒にやるしみたいな感じで、常にたくさんの人と関わりながら仕事をしているというのが実態かなと思います。自分の仕事が、世の中で起きているたくさんの課題に本当に直に関係しているっていうところ、そういった仕事ができるっていうのはすごくやりがいも感じるし、いい会社だなと思います。私入社当時からそのエネルギー課題の解決につながる仕事をするって思いは変わっていないので、これからどんな製品を扱ったりとかどんなプロジェクトに携わるか分かりませんけれども、日本のエネルギーの課題の解決に少しでも近づける仕事をしたいですし、それを通して持続可能な社会の貢献につながればいいなと思っています。始まりを変えればゴールは近づく。サイレントイノベーション。